お、珍しいものがあったぜ。よっ。よっ。と。はっ。はっ。知り合いか？うん、でも詳しい話は後。ああ、あの子を助けるぞ。対処するか。一気に決める。もうかっこいいじゃないか。こっちに来てくれ。つけられねえ。怪我はない？み？ミオ先輩！無事だったんですね。助けてくれてありがとうございます。生きててよかったです。いいから少し落ち着け。すみません、落ち着きます。キリエはどうしてここに？コロニーガンマは？また舞台とはぐれたの？すみません、すみません、方向音痴で、すみません。相変わらずだね、キリエちゃん。なかなか面白い子だな。そうか？やかましいだけだろう。ところでミオ先輩、そちらの方々は？安心して、私の仲間よ。キリエを助けるのを手伝ってくれたの。そうなんですね、さすがミオ先輩です。なんでミオだけさすがなんだよ。納得いかねえ。まあまあ、キリエちゃんはこういう子だから。ミオ先輩、早くコロニーに戻りましょう。きっと軍務長も喜びます。あ、うん。その前にちょっといい？はい、何でしょう。変な質問かもしれないけど、その私たちのことどう見える？どうですか？そうですね。
勝手に服を変えるのは軍規違反です。あー、でもその格好素敵ですね。ますます先輩がかっこよく見えます。もちろん、うん、ありがとう。キリエ、もう十分。了解です。ちょっとみんなと話すから待っててもらえる？はい、待ちます。どうやら正気みたい。瞳も赤く光ってないわ。いつも通りのキリエちゃんだね。だとすると皆が皆僕たちが敵に見えるわけじゃないのか。そこはひとまず安心するとして、あの子はどうする？実はそのことなんだけど、できることならキリエをコロニーまで送ってあげたい。ダメかな？キリエちゃん一人だと危ないし、きっとまた道に迷っちゃうから。別に構わねえけど、ケベスの俺たちが一緒で大丈夫か？あるいはコロニーガンマの軍務長なら事情を聞いてくれるかもしれない。少なくともいきなり捕まえるような真似はしないはず。信用できるのか？執政官よりは間違いなくな。そこは保証してもいい。二人がそこまで言うなら会ってみる価値はありそうだな。ありがとう。もし何かあった時は私がみんなを守るから、必ず。お待たせ。それじゃあ行こうか、キリエ。はい、ミオ先輩。名前確かに覚えたよ。新しいコロニーが増えたな。はっと、エーテルはあるに越したことはないが。バイロパンチ！
戦はどうだ。任せろ。ここで派手な兵たちか。はっ。せめて安らかな場所へ行かせてやれないものか。
武装ファン、ファイアスラッシュ、確かぜアスパング、ここから俺たちで立て直す、バタフライエッジ、ファイトラッシュ、このまま行くか、火の旗の準備をしろて、振り飛ばす解放、それは私、ブラッシュブレッド、ハッデッドリーグ、タイミング、ストライク、いい挑戦、よそ見やったね、俺を見た、見せてやろう、力を貸してくれ、調子がいいようだ、お堅いだけじゃね、まだ勝てるもんじゃねえ、まあ、ここで君の、うまく戦えてるね、ああ、これからもこの調子で行こうと、私、みんなに知らせてきますね。あ、キリエ、ちょっと、みんな、先輩たちが帰ってきたよ。おかえりなさい。ずっと心配してたんすよ、俺ら。さすがっすね先輩、てっきり死んじまったもんかと。ったく、こういう時くらい素直になったら。先輩方、ご無事で何よりでした。先輩、本当によかった。お、もしかして泣いてんのかユニ。うっせえヤボランツ。あ、指導軍務長。ミオ、セナ、タイオン、よく、本当によく戻ってきてくれました。申し訳ありません、指導軍務長。私たちは詳しい報告は後にしましょう。まずは休息を取ってはいかがです。ここまでの道のりも決して容易ではなかったはず。そうでしょう。はい、ご配慮に感謝します。そちらの客人のことも後ほど紹介していただければ。それでは。不思議な人だったな。静かだけど、なんとなく凄みを感じるというか。なあ、本当に大丈夫なのか？私たちのこと何も聞いてこなかったけど。すでに察しがついているのか、あるいは害意はないと判断されたか。ま、なんだっていいじゃねえか。いきなり襲ってこないだけマシだ。ねえミオちゃん、休むついでにコロニーを見て回らない？そうだね、みんなの状況も確認しておきたいし、ついでにケベスの兵士諸君も案内して差し上げましょう。なあ、頼むぜ。なんせ私たちは客人だからな。僕も兵士たちから話を聞きたい。少し気になることもある。ミオたちがいた頃にか、どんなところなんだろうな。
軍務長の元を離れた僕はここで多くの任務に当たりました。さて何を買おう。みんな、ちゃんと休むように。気力十分。頑張ろう。目移りするな。何かお腹に入れておこう。うん、美味しいな。なんだか力が湧いてきたかも。マナナの料理に期待してるぞ。さあ、気を引き締め直そう。よっ。確かに覚えたよ。名前、確かに覚えたよ。雨が降りそうだね。疲れは残さないようにしないとな。
みんなに聞いてほしいことがある。みんな元気そうでよかったね、ミオちゃん。うん。にしても思ってたより兵士が少ないんだな、ここ。あの任務についていた兵士の多くが未だ帰還せず行方不明。任務って俺たちがウロボロスになった時のか。ああ、終わり。余計なこと言った。ううん、気にしないで、ユーニー。今コロニーにいる兵士たちは実戦を経験していない新兵ばかりだ。当時彼らは予備戦力として待機を命じられていた。前線から離れた場所でな。おかげでキリエたちは死なずに済んだし、事態の真相も知らずにいる。でもなんつうか、やりきれねえな。なあミオ、あのシドウって軍務長に話してみないか。話すって何を？何もかもさ。俺たちを無条件で受け入れてくれたことに報いるって意味でも。確かに信用できるとは言ったが、それは。うん、その通りかも。もともと打ち明けるつもりだったし、話すならいっそ全て話した方がいい。事実を伏せたまま信用してもらおうなんて、それこそ都合が良すぎると思う。ま、隠し立てしながら居座るよりは筋が通るわな。そういうこと。軍務長ならきっと分かってくれるよ。すごく厳しいけど、すごくいい人だし。厳しい？全然そうは見えなかったけどな。知らない方が幸せなこともある。なんだそれ。はっ。おや、もう良いのですか。まだ休んでいても。指導軍務長、改めてお話ししたいことがあります。なるほど、ただ報告に来たわけではなさそうですね。でしたら場所を変えましょうか。その方があなたたちにも都合が良いはず。はい、そうしていただけると助かります。ああ、そうでした。ちょうどこの近くにいいところを見つけまして。え？待ってください、軍務長。何もそこまで。とても見晴らしのいい場所でしてね。静かで穏やかな空気がまた格別なのです。いいですね、ぜひ行ってみたいです。まずいぞ、この流れはかなりまずい。場所を変えるだけだろ。何か問題でもあるのか。うん、後で後悔するよ。すぐにでも向かいたいところですが、あいにく残務の処理がありまして。先に演習場の近くでお待ちください。私もすぐに行きますので。はい、了解です。彼らはとても優秀な兵士でした。アグヌスの誇りと言ってもいいでしょう。それが今では反逆者、人とはわからないものですね。そうは思いませんか。ええ、私とて軍務長です。任務に私情を挟むような真似はいたしません。彼らの処遇については全て私にお任せいただければと。この世界に仇をなす存在を見過ごすわけには参りませんからね。
お待たせしてすみません。それでは行きましょうか。なあ、そのいいところってのは遠いのか？そうですね、そこそこといったところでしょうか。ただ道中に傾斜の急な悪路がありまして、そこで少々難儀するかもしれません。マジかよ、そう言われると行く気が失せてくるな。悪路も歩き方次第ですよ。コツさえつかめば平地を進むのと大差ありません。よろしければ道すがら教えて差し上げますよ。そうか、まあそこまで言うならよろしくお願いします。そこそこ覚悟を決めるか。なあ、さっき言ってたいいところっていうのは？ついてからのお楽しみです。決して損はさせませんので。初めて見る場所だな。よっ。じゃあ。確認してくる。結構いいもんじゃね。はっはっよっはっよっと。地形情報を更新した。もっと褒めてくれよな。皆さん、こっちです。さて、ここからが本番です。まずは杭を想像してみてください。その杭を地面に打ち込みます。深く静かに大地と一体化するように。それと同じような感覚で一歩を踏み出してください。杭とはすなわちあなた方の足なのです。分かったような、分からないような。今はそれで十分ですよ。あとは実践で学ぶのが一番ですからね。
策に抜かりはなかったということだ。大丈夫、いつも通り行こう。売られた喧嘩は買ってやる。いかにも強敵って感じだな。珍しいものがあったぜ。
よし、行くぞ。その調子です、皆さん。うまいものですね。私たちならこのぐらい余裕余裕。あたしらに喧嘩売るとはいい度胸だ。敵の増援だ。ここに我々の足跡を残すとしましょう。と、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 はっ、はっ。珍しい外見だな。おい、あと半分といったところです。もう少しですよ。全然少しじゃねえし。みんなまだまだだね。筋トレが足りないよ。筋トレせえな。筋トレばかりでは筋力はついても持久力は鍛えられません。え、そうなんですか。鍛錬の秘訣は一点のみにあらず、まんべんなく鍛えて体を調和させることです。
今は平気かもしれませんが、このままではじきにバテてしまいますよ。なるほど。おかしいですね。以前にもそう教えたはずですが。そういうあんたはまだまだ余裕って顔だな。ええ、まんべんなく鍛えていますから。これは思ってたよりきついな。だから言ったでしょ、後悔するって。指導軍務長はコロニーの共同官でもある。一見すると温厚な人柄だが、その共同は戦場に出る方がマシと称されるほどの過酷さで、新兵たちから。そうだったのか。というか大丈夫か太陽。すでに実戦を経験しているからといって日々の鍛錬を怠ってはいけません。戦場で生と死を分かつのはいかに己と向き合ってきたか、それにつきますと。失礼しました、つい説教じみたことを。変わりませんね、軍務長。いやはや、お恥ずかしい限りです。いかにも共同感って感じだな。褒め言葉と受け取っておきましょう。それにしても軍務長が共同感を兼任するなんて珍しいな。そうかもしれませんね。私の場合はまあいろいろありまして。いろいろですか。ええ、いろいろです。さて、休憩も済んだことですし、そろそろ先に進みましょう。済んでねえ。この先に確か。よっと。これって珍しいの？あと少しで目的地です。もうひと踏ん張りですよ皆さん。見て見て、ミオちゃん、すごいよ。あれってコンテナか。見つけたぜ。貴重なものが手に入ると。よっと。エーテルはあるに越したことはないが。と。はっ。どうです、いいところでしょう。静かで爽やかで心を穏やかにしてくれます。ここではケベスとアグヌスの戦争すら遠い世界の出来事のように感じませんか。そうですね。コロニーガンマの現状については聞きましたね。はい、実は話というのはそのことで。
でしたらその必要はありませんよ、ミオ。それはどういう…まだわかりませんか？あなた方はここで処分されるということですよ。あんたまさか。反逆者ウロボロスの粛清は全ての事象に先立つ最優先事項です。私はコロニーガンマの軍務長としてその責務を果たさなくてはなりません。この意味がわかりますね。私たちをここに連れてきたのは始末するためってことかよ。コロニーの皆にはあなた方の素性を知らせてはいません。ここが公の場でないことはあなた方の名誉を尊重した結果とご理解ください。待ってください、軍務長。少しだけでいいんです、私たちの話を。言葉ほど虚実が定かならぬものに一体どんな意味があるというのです。指導軍務長、やるしかないのか。覚悟は決まりましたか。せめて最後は兵士として潔く散りなさい。では参ります。でなく死ぬのはあなた。ここで終わらせる。ここで終わらせる。今だ。これが俺の避けられるな。何まだだ。この程度今だ。私は総出だってのにどうにも攻めきれねえ。そこの知れない人とは思っていたが、これほどとは。あなた方もかつてないほど大きな力を得たようですね。ですがその力こそが最下の根源なのですよ。他者と自身の命すら脅かすほどの。それは誤解です。私たちは。いいえ、これはあなた方だけに限った話ではありません。力とはすなわちこの世界を取り巻く渦なのです。渦はやがて激流となり人々の命を容赦なく飲み込んでいく。コロニーガンマの現状を知るあなたならこの言葉の意味がわかるはず。それは…ミオ、あなたはどうですか？そのウロボロスなる力があなたを反逆に駆り立てたのですか？あなたもまた渦の一部となり果ててしまったのですか？それは違う！何が違うというのです？私たちがウロボロスになったのは思わぬ偶然からだった。それでもこの力があれば新しい可能性が開けると思った。可能性とは？この世界で生きていくための新たな命の使い道。言葉にするのは難しいけれど、私たちの持つ力はそのためにある。それだけは確信できる。
奇弁ですね。そうだとしても私たちは前に進むしかない。命を見捨てない道を行くことが私たちの希望だから。どうやら私の見当違いだったようですね。今聞かれた通りです。私の見立てでは彼らは反逆者などではありません。よって軍務長の権限において処分に値せずと裁定します。よろしいですね、執政官。あ、執政官だって。やろう、なとこに隠れてやがったのか。綺麗事を並べ立てたとて、いずれウロボロスは世界を破壊する。それもまた可能性の一つに過ぎません。ですが、人とは変わりゆくもの。私は彼らの意志を信じます。かつての貴様は。ええ、私には意志も覚悟もなかった。ただただ恥じ入るばかりです。それでも彼らならきっと私とは違う道を歩んでくれるでしょう。どうあっても行くか。あなたは私にやり直す機会を与えてくれた。返しきれない恩義があります。だからこそここはあなたのやり方で決着をつけさせてはくれませんか。承知。ならば今一度貴様と反逆者どもに問いただす。メビウスの力を持って。指導軍務長。さあ、今こそあなた方の意思を示す時です。私たちで証明しましょう。その力の向かう先に光があることを。
全力で叩くぞ。任せろ。僕が先陣を切る。合わせてやるぜ。これでどうだ。ここで終わりじゃないぞ。これで決着をつける。指導軍務長、私たちはまだですよ、ミオ。え？まだ終わってはいません。あなた方にはもう一つやるべきことがある。ええ。コロニーに戻りましょう。これからの先行きを決するために。コロニーガンマに戻りましょう。なすべきことはわかりますね。ええ、そのつもりと。はっと。はっ。あっ、かなり気が。ここらで休んでいくか。みんなちゃんと休むように。強くなった実感があるよ。気を引き締めていこう。いろんな場所へ行ったよな。
よし行くぞ。指導軍務長、あなた最初から私たちのことを。いえいえ、私は本気でしたよ、ミオ。それこそ差し違える覚悟でしたとも。指導、結局あんたは俺たちを試したかっただけなのか。強大な力というものは人を狂わす魔性を秘めています。故に確かめる必要があったのです。あなた方が力に見入られることなく己の意志を持ち続けているかを。だからって本気でやり合う必要があったのか。力の本質を見定めるのもまた力です。というのが私のやり方でして。意外と荒っぽいんだなあんた。だとしても一歩間違えていたら軍務長が。私はかつて力に溺れて破滅した兵士を間近で見たことがあります。ミオやあなた方にはあのようになってほしくない。そのためなら命を懸けることにためらいなどありません。確かにウロボロスの力は絶大だが、危うさをはらんでいることも事実だ。でも私たちなら平気だよね。私が共同官になったのは力と正しく向き合う姿。しかしそれとは裏腹に頭にはいつも一つの疑念がありました。人とは力に翻弄されるだけの愚かな存在に過ぎないのでは、と。それはですが、今もしそう問われれば私は否と答えるでしょう。希望はあると。ええ、あなた方とブレイドを交えた今ならわかります。渦には激流だけでなく穏やかで力強い清流もまたあること。軍務長、あなたがそう言うなら私たちと一緒に来てほしい。ほう、理由を聞いても。私たちの意志があなたの確信が間違っていないことを直接その目で確かめてほしい。あなただって本当は私たちに言葉以上の何かを求めているはず。なるほど。清流は命の流れとなり、この世界に変革をもたらす。私にあなた方の行く末の見届け人になれと、そういうのですね。ええ、そう受け取ってもらってか。わかりました。その大役ケベスの皆さんもそれでよろしいですか。ああ、もちろんだ。強い奴は歓迎するぜ、お前さん。別にいいけどさ。さて、それはあなた方の鍛え方次第。それは冗談です。おっと、そうでした。ミオ、代わりにと言ってはなんですが、一つ頼みを聞い。ええ、もありがとうございます。詳しいことはまた後ほどに。あ、そうでした。実はですね、話をするのにうってつけの。それは遠慮します。Thank you.
指導、話っていうのは。回復役は任せて。それで指導、話っていうのは。そうですね、ひとまず落ち着いて話せる場所で。